神奈川県にある大磯ロングビーチは56回目のプール開きです。夏の日差しのもと、1000人を超える若者や多くの家族連れらが訪れています。午前10時、かけ声に合わせて一斉にプールに飛び込み、初泳ぎとボール取りゲームなどを楽しんでいます。プールは9月半ばまで開かれ、今月中は小学生未満の子どもが無料だということです。